こんにちは、彩りです。今回は三日月型のリースの土台が売っていたので、こちらを使ってリースを作ります。材料はこちらを使います。シルバーのポインセチア、グリーンのポインセチア、実がついた枝を2本、シルバーのグリーンを1本、白いハイドレンジャーを1本、こちらの6点を使います。土台はこちらのラタン素材の三日月型を使います。デコレーションはこちら、パールのピックとオーナメントを2種類、以上の3点を使います。今回のデザインは三日月型がよくわかるように、こちらの空間をしっかりと開けます。葉っぱが長く出て空間が埋まらないように、コンパクトに仕上げていきます。ざっくりとお花の配置を決めていきます。今回は大きいものを中心にして、ほぼ左右対称で作っていこうと思います。まずはグリーンでベースを作っていきます。リースに沿うように形を整えていきます。葉っぱの先端が土台から飛び出ないように、ギリギリのところで接着していきます。茎の下は土台の中に差し込んで留めます。根元と接しているところを接着していきます。下も同じように接着します。枝が接着できました。ここら辺のラインが大きく外れているものはカットして他のところで使います。葉っぱのカットが終わったら、ポインセチアを真ん中に留めていきます。次にシルバーのポインセチアを両脇に入れていきます。ポインセチアが入ったらハイドレンジャーを入れます。お花は外して小分けにして使っていきます。大きく空間が空いているところを埋めるようにして使っていきます。形ができてきたので、
残りの花材で最終調整していきます。こちらのシルバーの葉っぱは小分けにして使っていきます。グリーンも長かったので切り分けて使っていきます。三日月の形がはっきりと分かるように足りていないところを肉付けしています。表面ができてきたら側面にも入れていきます。お花が入れ終わったのでデコレーションしていきます。今回は自宅用なので簡単に留めていきます。こちらのシルバーの束にオーナメントを引っ掛けます。こちらのオーナメントをパールピックでリースに留めていきます。接着剤をつけてリースの土台に差し込んでいきます。もう一つもシルバーのオーナメントに引っ掛けてパールで留めていきます。この時に同じ高さにならないようにパールの刺す位置を変えてあげます。最後の一つはそのまま枝に引っ掛けます。最後にパールを少し足して仕上げます。三日月型のリース完成しました。三日月の形がはっきり分かるように空間はしっかり開けています。先端はシャープに仕上げて、中の方はハイドレンジアを入れてふっくら仕上げています。オーナメントの位置は重ならないように留める位置を変えています。今回は三日月型を使ってリースを作りました。土台に合わせて貼るだけで形になるので、とても簡単に作ることができました。オーナメントも発色がとても綺麗でキラキラと輝いています。小さめのサイズで作りやすかったので、ぜひお好みの花材で楽しんでみてください。それでは今回の動画は以上です。ご視聴ありがとうございました。